では今日もよろしくお願よいろししまくおす。願いします。ちょっと待ってくださいよ。はい。メモを出すのを忘れてたっていう。OK です。はい。では行きます。サッチーの気まぐれラジオ。時刻は午後8時半を回りました。サッチーの気まぐれラジオのお時間です。MC はサッチーと、はい、ミキサーのキャンです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あっという間にはい。新年度になりました。そうですね。早いですね。早いですね。もう1年の、はい。4分の 1？ 3 分の 1？ 3 4分分のの、4分の1です4分ね。の1ですよね。はい。もう終わって。終わって、あっという間。あっという間。ああ、ありえない。ありえない。なんか、年々、一年が早く感じていくのは、年だからですかね。まあ、それだけ楽しく過ごしてるってことでもあるんじゃないですか。あ、なるほど。そういうはい。ことで楽すしいか。時間を早く過ぎるっていうじゃないですか。確かに、それは言えてますね。はい。では、あ、文章まだ読んでなかったよ。はよろしくお願いしまい。す。この番組は FM 宜野湾から午後9時まで放送します。皆様最後までお付き合いくださいということで、ツイキャスの方が来てますので、早速紹介したいと思います。お願いいたします。カープボーイさん、サッチーさん、キャンさん、こんばんは、ここんんばんばんは。は。稽古場に着くまで参加します。しかし雨降ってますね、と来てますね。まあちょっと上がりそうですけどね。明日ってどんななんですかね。晴れるのかな。明日ですか？ちょっと調べましょうか。あ、後ででいいですよ。あ、後ででいいですよ。まあ明日といっても、放送上は昨日になってるんですけどそうでね。すね。放送上は昨日です け放ど。送上は昨日ですけどね。まゆゆさんが来てます。こんにちは。FM ギノワンスタより、スタのサッチー、A スタより、B スタサッチーさんとキャンチー愛を込めてって来てますね。ありがとうございます。リスナーの皆さん、どうも。応援よろしくお願いしますと来てますね。よありろしがくおとう願ごいいたざしいまます。す。では、はい。番組の紹介をしたいと思います。はい、お願いいたします。この番組ではメッセージを募集しています。メールアドレスは気まぐれ .sachi@gmail.com です。アルファベット小文字で kimagure.sachi@gmail.com です。また、YouTube とツイキャスで収録の様子が見られます。収録は毎週金曜日の18時頃からやってます。ツイキャスのアカウントは FM ギノワンセカンドで、リスナーさんからのツイキャスのコメントはどんどん拾っていきます。Twitter では、ハッシュタグ気まぐれラジオをつけてくださいねということです。着々と、ちょっとメールも来てるので、どうしようかな。その前に一曲いきましょうか。はい、お願いいたします。今日の曲は、ちょっとテーマにのっとって私が選曲したんですけど、あ、いきましょうかね。はい。はい。ワンズで世界が終わるまではです。どうぞ。回し高校。あ、サッカーか、サッカー。カープボーイさんはあれなのかな。相当山川真由美さんが好きなのかね。ちなみになんですけ ど、はいはい。明日は曇りらしいです。曇りか。で、放送の日、日曜日は、晴れの予報です。ああ、じゃあいいかもしれない。まあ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 。今週から CM 入るのは。CM は、まだデータいただいてなくて。ああ、OKOKOK。びっくりした。今週からかな、だったかな と思って。美作り。はい。すい美作りしましたね、今。ません。いつからだろうと思っていた。
こっちから行こう。なんか今日部活のことなんで、いろいろ1、2、3、4、5、7つ、ギリギリかな。今日はギリギリかな。僕はもう帰宅部時代が長いにもかかわらず、陸上部も結構長年続けたので、変わってると思います。私も結構帰宅部の方が長かったから、小学校の時にちょっぴっとだけバスケかじって、その後からもずっと帰宅部だったんで。小学生部活禁止だったんですよ。なんでですか？そんなのあるの？うちの家の そういうことか。そういうことか。公文とそろばんに通いなさいと。なあのになぜか弟だけサッカー部入る。れ、おかしな話だよ。そうなんです。おかしな話だよ、それ。僕と妹でインチキってずっと言ってました。そりゃ言いますよ。で、中学校になったら野球部入ろうと思って、まあ我慢してたんですけど、野球部高いからダメって言われて。あれ？ 要はお金が関係すると。弟サッカー部入ってる。スパイクが高いんですよね、サッカーって意外に。結構しますね。やっぱり。ユニフォーム。まあでも野球の方がもっと揃えるのああいうユニいっぱフォーいあムるとのかいっで、ぱいありますよプロね。テクターからヘルメットから、まあ、おグ金ロないブではかないんら。ですけど。で、その中で、じゃあどうしようと思った時に、まず剣道入ったんですよ。剣道だったら OK って言われたんで。いい？なんで？で、友達に剣道部誘われてたんで。で、その剣道入ったのが、中学校2年の2学期から入って、始めたぐらいの時にちょうど、竹林があって、で、その竹林で、他校の先輩がめちゃくちゃ速く走ってるのを見て、あの隣で走ってみたいな。どれぐらい離されるんだろうと思って。それで、まあ陸上やろうと思って。翌日、急遽、あれでしたね。陸上の先生のところに、体育教官室カカンって言って、僕にも陸上させてくださいっつって。キャン、落ち着けと。お前のその熱量は分かったと。来年絶対この立ち上げの時に呼ぶから、冬場は体力作りやっとけって言われて、オリジナル体力作りをやってましたね。私も本当にバスケ始めての高校1年生だったんで、やばいぐらい、筋トレとマラソン、めっちゃ頑張りましたよ。いや、きついっすね。僕もだから本格的にやったのは高校からなんで、ウエイトトレーニングとか初めてやった時は、本当に女性並みにバーベルから始めました。私も腕立てとかもできなかったから、あの時。なんとかしようって言って、めっちゃ頑張ってましたけどね。でもそういうのが楽しいんですよね。楽しいですよ徐ね。々に上がるようになったりとか。なんか昨日もラジオのなんかので、バスケ始めて自主練、家族でやってるっていう方がいたので、ちょっとアドバイスしましたけどね。じゃあ、間もなくなんで、はい。マイクあげますね。はいよ。お聞きいただいたのは、ワンズで世界が終わるまではでした。はい。では、早速、今週のテーマに行きたいと思います。いいですか？はい。今週のテーマは、部活の思い出です。いやー、部活の思い出、懐かしいですね。懐かしいですね。っていうのも、今日って収録が金曜日なんですけど、はい。入学式のところも結構あったみたいで、おー、いいですね。なので、ラジオ聞いてる新入生の方が、多分、どの部活に入ろうって迷いがあると思うんですよ。はい。なので、参考にしてもらえればなっていうことで、このテーマにいたしました。いいですね。
いやー、部活憧れでした、僕は。ああ、小学校の時とかですか？そうですね、親に禁止されてたのと、はい。僕、動くのは大好きなんですよ。あでも、病気がちだったので、あ、年に1なる回ほ入院ど。とかしてたんで、あ体らもら。弱くて、病弱。はい、だから、ああ。入院しながら窓の外眺めてみたいな、いつか私、俺もって思ってましたね。私、あれですね、小学校、小中は、まあ、部活禁止ではなかったんですけど、親が習い事に集中させたいっていうことで、と、あと、車持ってなかったんで、免許持ってなかったんで、送迎できないからっていう理由で、部活禁止でした、小中は。まあ、ちょっと似たような境遇ですね。似たような感じですはね。でも、高校から、まあ、高校は学校したとかあるんで、もうやりたかったバスケをやりましたね、いや、高校高校かから。らってまたかっこいいですね。まあ初心者だったんで、はい。結構もうドリブルもまあままならず、まあパスなんてもってのほかみたいな。いま だに一応やってはいますけど、たまーにバスケとか友達と。まあ腕落ちたなーっていまだに思いますね。でも、高校とか大学から始めた選手の方が伸びたりすることもあるじゃないですか。あ、まあ、それはね、そうですね。怪我とかのリスクがやっぱ少ないので。ああ、確かに、それは言ってる。だから僕も陸上遅咲きでラッキーだったなっては思ってますよ。中学校3年生で始めましたけど、まあ、本格的に練習したのは高校生からだったんで、僕も。ああ、なるほど。はい。私、結局、高校から始めて、まあ、人数がそこまで多くなかったんですよ、バスケ部が。で、まあ、10先輩とか20名ぐらいいるかなぐらいだったんで、まあ、なんとかなると思って、めっちゃ頑張って、2軍まで行きましたね。2軍のスタメンぐらいまで上がりましたよ。いや、僕も境遇に似てるなと思ったのが、僕も人数少なかったんですよ、陸上。あ、そうなんですか。高校生の陸上、しかも男子が少なくて、女子の方が多かったんですよ。あー、なるほど。で、男子みんな無口なんですよ。あれ？ なんかちょっとクール気取ってるメンバーばっかりだったんで、全く話さないわけじゃないですけど、おしゃべりの相手、大体いつも女子だったんで、ああ、なるほど。僕、女子高生だったかなっていうような、ちょっと勘違い？ もうほとんど女子とばっかり喋ってたんで、ああ、なるほど。そうそういいううこ部とな活んででしすたね。ね。そういうことなんですね。今日はなんか、メールがいっぱい来てますので、早速紹介したいと思います。はい、お願いいたします。ヤンバルカンガルーポーさんからいただきました。ありがとうございます。サッチーさん、キャンチー、こんばんは。こんこんばんばんは。は。部活ってどこまでが部活ですか？僕の中学は小さな学校なので、何でも自分たちでやらなければいけませんでした。通常はサッカー。しかし、運動会前や、卒業式前になると吹奏楽。陸上大会前には陸上部。駅伝前では駅伝部といろいろあったんですが、すべてひ、ひ、ん？すべて、えー、すべてを思い出す、ひっくるめて思い出になるのかな。ちなみに、吹奏楽は、ペット、まあトランペットですね。トランペットを吹いていましたと来ております。全部できるって逆羨ましいで逆すにけど。すごいですよね。はい。羨ましい。なんか、いろいろできるのめっちゃ楽しそうって思いますけどね。まあでも本人たちからしたら苦しい面もあるかもしれないですけどね。まあね、小さな学校ってさすがにそうなっちゃいますよね、まあどうし大て会も。に出れないとか、他の、一個のことに集中できないとかあるかもしれないですけありど。ますね。いやでも、なんか全部できるの僕は羨ましいですね。確かにそれは言えてます。自分も吹奏楽部も一応候補だったんですよ。ああ、私もはい。吹奏楽中学校の時やってたんですよ。音楽大好きなので、あ、なんか気がめっちゃ合いますね、今日。はい、もう入りたかったんですけど、どうしてもやっぱ体弱かったんで、ああ、なるほど。運動部に入りたくて、あ、吹奏楽部は諦めました。私も吹奏楽途中でやめましたけどね。はい、次のメールに行きたいと思います。はい、お願いいたします。サッチーさん、キャン君、こんばんは。こんこんばんばんは。は。初めてメールいたします。チェッカーズ無双と申しまあ、す。中和さん、どうも。ありがとうございまありす。がとうございます。部活の思い出はくだらないことしかありませんが、は覚えているのを一つ。中1の時に親友と、とりあえずなんか入っておいた方がいいはずねえと、バレー部に入部しました。
おお、すごいですね。なかなか強いチームだったらしく、練習もハード。軟弱な私と、親友は、キッズ、だる、と先輩の目を盗んでおしゃべりしサボっていました。そんなある日、めちゃくちゃヤンキーの、バレー部の先輩に、バレーが上手い先輩、Y 先輩に呼び出され、二人とも、こって、こ、ん?まあ、絞られました。しかし、新根でいいのかな?が、腐っている私たちは、部活の後に、ストレス発散のために、いつもあることをしていたのです。学校前の駄菓子屋さんで、水風船を買い、人気のない大きな看板がある空き地で、水を入れた風船を思いっきりぶつけて割るのです。割ることに先輩への文句を叫びま、あ、投げながらってことですね。投げながら先輩への文句を叫びました。まるまる、お前いつも偉そうにすんな。まるまる、男に色目ばっかり使ってキモいばよ。その後はバレー部を辞めて吹奏楽に入部し、テナーサックスを担当し、落ち着き楽しく過ごしました。ではではまたメールします。起きております。いや、思い出です いい思ね。い出ですね。まあ、先輩ってそういう先輩いますからね。僕はそういう面でも結構恵まれてたので、なんかこう先輩たちに結構強く当たられたっていうのがなかったので、私もないですね。まず中3で始めたんで先輩いないんですよ、あ、そっか。陸上そっかそっか。で。高校で入った時も男子少ないって言ったじゃないですか。先輩たち2人しかいなかったんですよ、あれ?男子が。あれ?だから、やっとリレーが組めるって言って、逆に喜あばれて。ー、はあ。で、だから、しかも3年生だったんで、最初の夏季の大会終わると、1年生だけになるんですよ。あ、そっかそっか。そっかそっか。なので、高校も結局先輩がいずっていう環境だったんで。あー、なるほはど。い。ちょっと特殊でしたね、僕は。特殊ですね。はい。はい、では次のメールに行きたいと思います。サッチーさん、こんばんみそ、みそ煮込みスキーですと来ております。ありがとうございまありす。がとうございます。部活の思い出、短大の時は美術部だったよ。おお、すごいですね。美術部はギャラリーを借りて展示会を開くんだけど、今考えたら恥ずかしいぐらい貧、ん?なんだったかな。貧数な、油絵でした。大きいカンバスに描いたんだけど、先日実家の引っ越しにとっても難儀だったみたい。ノコギリで小さくして処分したって。画家だったら売れたのにね。最近、久しく絵を描いてないな。もう下手になってるかなと来ております。美術部。美術部。私、絵心ないんで、美術部はもう絶対入りたくないと思ってました。いや、僕は絵心ないですけど、描くの好きなので、ちょっと憧れありましたね。描き方覚えたら僕にもできるんじゃないかと思ってました。友達美術部いたかな?多分行ったような気がするけど。どんなだったかな?でも、あの方はいましたね。放送部とかはいましたね。放送部、演劇部とか。ありましたありね。ましたね。演劇も憧れたんですけどね。私もちょっと憧れありましたね。演劇は。高校の時結構、僕なんかもうスポーツできるみたいな扱いになっちゃって、あははは。急に足速くなったんですよ、中3で。あら。だからもう高校入った時点で結構学年で一番速かったりとかしてたんで、おお。いろんな部活からお誘いを受けたんですけど、はい。もう陸上だけやりたいということで。私、あれでしたね。高校、何年の時だったかな。1年か、そこらの時に、沖縄マラソンを走ったんですよ。で、その時に、たまたま体育の先生が、応援に駆けつけてて、私の目を見るなり、走ってるの?って顔で見てて。で、後々、あんた駅伝入らんねみたいな感じで言われたんですけど、いやって言って、却下しました。そうですよね。却下しました。僕本は駅伝部に誘われたこともあるんですけど、当に。すいません、僕は短距離がいいです。はい。
なるほど、はい、はい、では次のメールに行きたいと思います。はい、お願いいたします。サッチーさん、キャンさん、リスナーの皆さん、こんばんは。こんばんは。青森から聞いてます。ラジオネームブレイグです。ありがとうございます。はい、私の部活の思い出は、中学のバスケ部の練習の時、休憩時間まで、水は飲むなと言われたことです。あ、なんか昔あったみたいですね。ありましたね。今では水分補給しながらが当たり前ですが、うん、当時は水分さえ十分に飲ませてもらえませんでした。かっこ泣き。練習きついで有名だったので、今となっては鍛えられたと感謝しています。ではではと来てますね。なんか昔の運動部は本当に水分補給もままならないぐらいだったらしいですね。らしいですね。僕たち世代ではちょっとわからないんですけど。そうですね、私の時も普通に水飲んでましたけどね。なんなら練習もあの走り込みとか僕たちはあんまりなかったですかね。あ、そうなんですか。陸上部ですけど、もも上げとかが、最初はもも上げもやりましたけど、はい、あと結局もも上げもなくなりました。あれ、みんなあの科学的なトレーニングをする先生が中高大としてやったので、はいはいはい、なんかやっぱりその辺ちょっと世代が違うなっていうのがありますね。なるほど。うん、まあいろいろありますね。はい、じゃあ次のメールに行きたいと思います。はい、お願いいたします。ナルトラさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。4月7日収録分テーマということで、はい、部活の思い出、高校生時代は放送部、徳島県の地元の高校にいた自分、当時教室で扇風機とストーブはあったもののエアコンなし、特権は昼休み放送機材を増やすという名目で冷房が取り付けられたので、自分が、昼間の校内放送の担当じゃなくても放送室で、冷めて漢字がいきなり読めなくなるっていういつものパターンが出てきましたよ。あ、沈めていたことですね。このおかげで途中で辞めずに3年間放送部でいましたと来ております。あ、さっき言いましたね、なんか私が放送部の話もしましたけど、やぶたかさん放送部だったんですね。だったんですね。めちゃくちゃいい声ですもんね。そうですよね、はい、なんでフリムなんかやってるのかな。まあ、ちょっと時間ありますかね。はい、もう一通行きたいと思います。はい、お願いいたします。サッチーさん、スタッフ、リスナーの皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。トゥインクルちゃんです。お、トゥインクルちゃん。テーマ、部活の思い出。私は小学生の頃、金管バンド部でした。担当楽器はパーカッションでした。思い出は大会で福岡に行きました。その時初めて雪を見ました。沖縄ではなかなか見れないので見れて嬉しかったです。いい思い出になりましたと来ております。いや、いいですね。なんか皆さんいろいろなんか思い出いっぱいですね。まだなんとかいけますかね。はい、あと2分ぐらい、はい、じゃあまだ大丈夫ですね。次のメールに行きたいと思います。はい、お願いいたします。気まぐれネーム、沖縄大好きさんからいただきました。ありがとうございます。サッチーさん、キャンさん、こんばんは。こんばんは。沖縄大好きです。メッセージテーマ、部活の思い出。僕は中学高校はバスケ部でした。おお、私と一緒。ポジションはセンター、背番号は13番。すごいですね。バスケを始めたきっかけは、スラムダンクがきっかけでバスケを始めました。試合に出た回数は少なく、練習は大変でしたが楽しかったです。特に練習できつかったのは坂ダッシュ。あ、わかります。中学は、学校の近くの坂で走ったり、高校は学校内の坂をダッシュ。その坂ダッシュが、データですね。で、走ったのがきつかったです。上りを走るのがきついのですが、下るとき振動が来るので下りも結構きつかったです。ちなみに練習ではセンター向けの個別練習をしたこともと来ておりますね。私もあの人数少なかったんで、はい、身長もなんか中途半端だったんで、はい、センターの練習もやりました。へえ。やって、で高校
練習試合の時に、はい、あのうちの学校の隣の高校、普通校ですが、はい、の二軍のセンターを守れと。いやー、ファールしなかったからよかったんですけど相手が逆にファールしてきたんでびっくりしました。私、あ、じゃあサッチーさん結構 やる方だったんですね。だったと思いますもう一通いけますかね。あと30秒です。あ、じゃあ、来週のテーマに行きたいと思います。はい、お願いします。来週のテーマは得意料理です。2週撮りなのでまだまだメール募集しています。はい、よろしくお願いします。というわけで、また来週。じゃあね。今のうちでコメントをコメントを読んでおこう。メールいっぱいですね。メールいっぱい、超いっぱい今日。びっくりした。みんなやっぱ部活の思い出は話しやすいんですね。ですね。じゃあ来週のやつを撮るときにちょっと、そうだな、ダンサーズさんのを読んでから行こうかな。ジョッピンコメントを拾っていこうかしら。見えなくなるんだよね、途中から。岸から岸まで泳いで体力をつけたってなるほど。何の部活？岸から岸まで泳いでっていう水泳部かなんかってことかな。放送委員からのアナウンサー多いよね、確かに。まあ僕も放送委員ですからね。ああ、確かに。しかも僕はあの小学生の時アナウンス班だったんですよ。男子唯一の。声が高かったんで女子に間違えられてました。すげえ。走る足も速いが手も速いよ。何のことだ。何のことだ。僕も駅伝部、駅弁なんで駅弁、なんで駅弁、 why 私最初小学校の時にあの委員会活動があるじゃないですか。はい、委員会で最初やりたかったのが保健委員がやりたくて、はい、でその次に何が放送部がやりたくて、で結局どっちも落ちたんで飼育委員に行ったんですよ。僕はあの児童委員やりたくて、はいはいはい、候補したんですけどクラスで落とされて、あどうしようかなと思ったら放送委員の先生にスカウトされました。いいな。じゃあお前は放送委員に来るお前のアナウンスは欲しいって言われて。ああ、なるほど。当時運動会でお手伝い1回5年生の時入るんですけど、あ、はいはいはい、ありますね。たまたま放送やったんですよ。でしたらアドリブでこのリレーの実況とかやったんで、おそれで呼ばれましたね。なるほど。ミニ四駆の大会行きまくってたんで、あ一組さん早い早い、あ二組さんが追い上げてきた、追いついている追いついている、三組さんも頑張れみたいなのをずっとやってたんですなるほどなるほど、はい、あダンサーズさん園芸委員をしたことがありますって来てますね。おー、園芸委員もすごいですね。私委員会で一番やりたくなかったのは体育委員でした。あ体育得意なの体育委員だけ一番やりたくなかったですね。僕はあんまり何が嫌だとかはなかったですね。でも結局係とかクラスでやらないといけないじゃないですか、はい、あれで結局私が体育係ねみたいなのをしょっちゅうさせられましたよ。いやでも結局中学生以降毎月1学期は必ず学級会長させられました。おー私は1回だけ学級委員を初期をやりましたね。お初期だけだけど初期大変ですよね。大変、もうなんかクラス会みたいな感じの書かなきゃいけないから初期だけは僕できないなと思ってます、ね、では後半戦というかまた2週目も取りますんでね。はい、またよろしくお願いします。